プレイヤーデス部曲集は、吉松隆氏の作曲したピアノ独奏のための商品集。2017年時点で、軽休館が書かれている。第一巻である、愛は1986年に成立し、1987年3月に、上演された。移行長期間にわたって断続的に書き継がれ、最新の、ラインは2001年に書かれた。既発表の全曲を、 田辺京子が録音しており、IV の録音が行われて、以降に書かれた69はすべて田辺に検定されている。プレアデス聖団にちなんで、虹の7つの色、いろいろな先方の7つの音、3拍子から9拍子までの7つのリズムなどを素材にした現代ピアノのための新しい形をした前奏曲集への試みとして書かれた。それぞれの曲は、 比較的簡素で薄いテクスチャーで書かれており、各種の境界戦法の利用や頻繁な表紙の変更、ヨハンゼ・バスティアン・バッハのインベンションを意識した対位法的な処方が特徴的である。なお、V と6が書かれた中間にあたる1997年に、この連作へのホイとして、消えたプレイヤードに寄せてと副題のある商品、ピアノ・フォリオが書かれ、 これも田辺に検定されている。各巻は7曲ずつからなり、1曲ごとの演奏時間は1分から3分、程度。吉松は、バ抜粋あるいは自由な組み合わせによる演奏も可能としている。また、ピアノ独奏以外の編成で演奏される場合もある。2や3には別編成の意向が作られており、8は20元奏のための、スバルの7つ、オーパス、78の編曲であるほか、 演奏者の自由で打楽器を追加しての演奏も許容されている。フローラルダンスほぼ2世のインベンションアップル、シードダンス水に寄せる、乾燥曲リーフレットダンスほぼ3世のインベンションプラタナス、ダンス消極的な前奏曲図式的な、インベンション線形のロマンス,ストーリーのいる、乾燥曲断片的な仏曲小さな乾いた、風が積極的なロンドさりげない前奏曲左よりの、 舞曲休憩のロマンス右寄りの舞曲成果の聞こえる、感想曲過去形のロマンス多少華やかな、演舞曲前奏曲の記憶性なる雨の雅歌西に死に、向かう、舞曲感想曲の記憶遠く暗い牧歌東に向かう、舞曲アレルヤの季節前奏曲の映像を暗い朝の、パバーヌ午後の舞曲傾いた、愛歌夕暮れのアラベスク真夜中のノエルロンドの風景、小さな春への前奏曲春の終わりのワルツ夏の、 パストラルケダルイ夏へのロマンス秋の船歌冬のパストラルロンド。春再び途切れた淡い前奏曲静止した夢のパバーヌ数え、直しのワルツ流動的なインベンション遠い夢の、ロマンス柔らかな時の舞曲有識風のロンドガツの、プレリュード美のモデラート水の暗断的のスケルト金の、アダージョドのアレグロビのポストリュードしなやかな前奏曲推晶の、 小さなロマンス穏やかな角度のワルツセーフル夜の、子守り歌放物線をした、ロマンス夢見るアラベスクフィナーレの風景。ありがとうございます。